っかくですので、ときめくの PR を一言いかがでしょうか。PR って言っても年に1回ここに来るために結成しているグループでして、まあちょっといろいろと粗相はあるかと思いますが、来年も来ていいでしょうか。あと危険なパンもよろしくお願いします。皆さんありがとう